はい、どうもこんにちは、つついです。今回もご視聴いただきまして本当にありがとうございます。はい、でっかい液タブを、ついに購入いたしまして、これでですね、作画の方もね、これからまだちょっと幅が広がっていくんじゃないかなと思います。そんなわけでですね、今回のテーマが、はい、こちら、フルデジ作画で読み切り原稿を書いてみたということでですね、こちらドン、ジャンプギガ、2021オータムですかね、10月21日発売のジャンプギガに、ありがたいことにですね、こちら、よさめ白露は殺せないという、読み切りをですね、関東カラーで、書かせていただきましたので、まあ、ちょっとね、その宣伝も兼ねまして、今回はそのうちの1ページを、作画する動画をね、上げていこうかなと思います。で、今回ちょっとね、新しい試みなんですけども、完全にフルデジタルで、ちょっとやってみようかなということなんで、まあ自分的にもちょっと挑戦でもあるんですが、頑張っていこうと思います。そんなわけで、今回も楽しくお絵かきをしていきましょう。まあ改めましてね、まあこのフルデジタルで描いてるんですが、やっぱりそのアナログのスケペンに比べるとね、ちょっとこう、まあ何度でもやり直せちゃうんで、こうやって、まあ消しては引いて、消しては引いてみたいな、結構やっちゃう変な癖がついちゃって、ちょっと、まあスピードがね、ちょっと時間がかかっちゃうっていうのが、個人的なネックかなと思ってますね。もうちょっとこの辺慣れてね、早くなっていけたらいいんですけどね。まあ、今回の読み切り作品なんですけども、まあその殺し屋さんとかもね、出てくるようなお話だったりするんで、あまり今までの作品で出てこなかった銃とかね、武器とかの、作画も必要になってくるんですけども、まあ一応資料にね、そのモデルガンをね、近くのリサイクルショップでね、買ったんですよね。なんですけど、その帰り道にね、やっぱちょっとこうスリル満点というか、今職質されたらどうしようみたいなね、非常に小市民的なドキドキを味わうことができましたね。まあどうでもいいですよね。まあ、やっぱりね、このデジタルの強みっていうのはね、そう、今みたいにこの一瞬でその下書きを消せちゃうっていうのは、やっぱその素晴らしいですよね。でね、今回のヒロインキャラのね、この朝神というキャラなんですけど、まあ、個人的にね、まあ、気に入ってるのはこの右胸のね、ほくろですね。まあ、この辺がちょっと個人的にはいいかなって感じがしますね。で、今回ね、まあ、フルデジに変える前から、その、まあ、木面のね、後半ぐらいからずっともうアシスタントさんもね、リモートでずっとやってもらったんですけど、まあ、今回ね、デジタルにすることで、だいぶまあ、もっとね、やりやすくはなったのかなって感じがしますね。
でもまあね、まあ、僕としてはね、結構あのアシスタントさんとかね、人がいてね、結構和気あいあいと仲良くやるのが好きだったんでね、まあちょっとやっぱりこのコロナ禍でね、寂しくはありますけどね、あの早くね、完全に収束してね、くれたらいいなと思いますけどね。はい、というわけで今回はこれで完成となります。
そうですね、今回、完全にフルデジタル作画ということで、また木弁の時とね、ちょっと勝手の違う感じで、まあ、その不安というかね、まあ、紙面に実際出た時にどんな印象になるのかって結構不安もあったんですけど、まあ、思ったよりは、違和感なく言ってくれたんじゃないかなと、個人的には思っております。その木弁の時みたいなね、アナログでの線画とまた見比べてみても面白いんじゃないかなと思います。今後ね、またちょっともっと練習をしてね、よりいい感じに描けるようになっていけたらいいなと思っております。そんなわけでね、また繰り返しになってしまいますけど、10月21日に発売されました、こちらの表紙のね、ジャンプギガ、2021オータムの、読み切りですね、ヨサメハクロは殺せない、まあ、関東カラーで載ってありますので、もしよかったら、読んでみてもらえるととっても嬉しいです。そんなわけで、ここまでご視聴いただきまして本当にありがとうございました。もし楽しんでいただけたという方は、高評価ボタンやチャンネル登録の方よかったらよろしくお願いします。それじゃあまたね、バイバイ。